じめまして。私の名前はモハマド・ラッパニ・フェブリアノと申します。バニと呼ばれています。インドネシアのジョブジャワのソラキに住んでいます。今年は19歳です。趣味はサッカーをすることです。家族は4人います。両親と妹と私です。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。行ってみたい場所を教えてください。見てみたい場所は、浅草へ行ってみたいです。どんなところですか？浅草は伝統的な街です。お寺やたくさん日本の食べ物があります。何をしたいですか？いろいろなものを買って、写真を撮って、いろいろな食べ物を食べてみたいです。何でしていますか？ TikTok でしています。食べてみたい食べ物を教えてください。ラーメンです。どんな食べ物ですか？ラーメンはスープと麺がある日本の食べ物です。食べたことがありますか？いえ、食べたことがありません。好きな食べ物を教えてください。好きな食べ物はミヤヤムです。どんな食べ物ですか？ミヤヤムは鶏肉と麺を使ってインドネシアの食べ物です。甘いものを教えてください。甘いものは餅です。辛いものを教えてください。卵のバラロです。料理できますか？はい、料理ができます。どんな料理ですか？卵のバラロです。どうやって作りますか？卵を茹でて、殻を剥き、唐辛子、ニンニク、玉ねぎ、トマトを潰して、油で炒め、塩と砂糖を入れて、ゆで卵を混ぜれば卵バラドができます。車の免許がありますか？いえ、車の免許が持っていません。自転車に乗れますか？はい、自転車に乗ります。どんな時自転車に乗りますか？学校へ行く時自転車に乗ります。これまで頑張ったことが教えてください。これまで日本へ働きたいですから、だから毎日一生懸命日本語を勉強しています。これまで大変なことを教えてください。今まで漢字を覚えるのが難しいです。嬉しいことを教えてください。私は父にバイクを買ってもらって、だから嬉しかったです。楽しいことを教えてください。楽しいことは友達とサッカーをしたとき、だから楽しいです。今日は何月何日ですか？今日は3月19日です。明日は何曜日ですか？明日は日曜日です。おとといは何曜日ですか？おとといは金曜日です。質問がありますか？はい、あります。この会社で長く働くために大切なことは何ですか？以上で失礼します。